皆さんこんにちは。布施テニスラボ布施俊二です。緊急に、テニスをされている皆さんにご報告とお伝えしたい話がありまして撮影をしています。今日のビデオの内容は私自身がですね6月の21日の早朝にくも膜下出血で緊急搬送されまして、今入院中です。おそらく7月の中旬まで入院という形になっています。でその中で一番にお伝えしたいことというのは脳ドックに行ってくださいということです。脳ドックに行ってくださいということです。脳ドックに行ってくださいということです。くも膜下出血については突発でいつ発生するか前兆がほとんどなくて経験したことない頭痛が突然やってくるというものになります。 YouTube だとかデータ見ておりますと3分の1の方は亡くなり3分の1の方は後遺症だったり麻痺が体に残ると。で3分の1の方が、通常の生活に復帰できるというように聞いています。予防することは可能だという話なので、予防するには脳ドックに行って動脈瘤があるかということを確認すること、これが一番早い発見方法。動脈瘤があった場合はコイルを入れるか、クリップするかということで、動脈瘤の破裂を防止するということが大切になるそうです。病気のことは私医者ではないのであまり詳しく話をしませんが、脳ドックに行ってください。脳ドックに行ってください。特に、血圧が高い中ちょっとの試合に出ている方、ITF に出ている方については遠征中に突発にホテルで倒れたりすると本当に命にかかります。今回私は自宅でしたので救急車を呼んで早朝だったんで早く来ていただいて病院にも早く搬送ができてカテーテルを入れての手術まで意識がほぼありましたので今のところは麻痺もなく順調に回復中です。先生からも本当にラッキーだというふうに言われています。回復状況だとか、リハビリの状況だとかということはくも膜下出血から復帰するということでお知らせしていきたいというふうに思いますけども、ぜひとも脳ドックに行くことをまずご検討いただければというふうに思います。この動画については病院の方から個室であることもあって撮影していいというふうに許可を得て撮影してますので、配信をさせていただきたいというふうに思います。頭の上から見てるって思ってください。はい、で頭の中に入ってくる血管がここの内頸動脈っていうところで、さっきここで見てるこれがこう下から入ってくるんですよ。はい、でここのところ、ここで今度血管こうやって分かれるんですけど、もうちょっと大きくするとここのところにちょっと膨らんでる血管があって、これ右側なんです。上から見てる今度は上から、こっち右じゃないですか。ここに動脈瘤っていう血管の膨らみがあるんです。おそらくこれが破裂した。でなんとかこの状況だったのでここにコイルを詰められるかなと。コイルが詰められない状況もここがね結構僕らで言うとネックって言って人間の頭にこう例えてこんな感じなんですよね。だからこの首のところが
細ければ細いだけコイルって入りやすいんですけど、ちょっと太いとこっちに抜けちゃう可能性があるので、こうやって血管撮影をしつつ、この中に少し今度はコイルを入れました。こんな感じ。本当だ。その中の方の色合いがこうちょっとずつ薄くなってきて、入り込みがだんだんなくなってくるんですね。色合いがこう出てるけど、こっち入りにくくなってくる。要は血流がね遅くなってくるんで、そうすると血栓化っていうのをしてくるんですよ。だからだんだんこうやって最終的にはこんな感じで薄くなってきてくる。この後すぐに血栓を作らなくなるようにお薬を使って1日2日っていう形で血栓を予防するようなお薬を使って経過を見てます。最終的にはここにこうあるんですけど、この目のここになります。目のここで中大脳動脈の動脈瘤って言います。ここのコブ自体は消えて血管がこうやって移ってくるので、右と左と比べても右側の方もしっかり出てるので、大丈夫かな。心配なのはその血栓化が、要は血栓が飛んでってこっちの方が詰まっちゃうとか、その血管が要は詰まっちゃったりすると結構広範囲で脳梗塞が起こってくるのでっていうのが心配でした。最初の写真から比べるとこの辺が一緒なので、この辺の白いところがこう淡くこっちがなってきてなくなってるっていうのが一つです。大体これが7月の2日の話なので、2週間経ってないかぐらいのところですかね。一般的には動脈瘤っていうコブが今回の原因だったので、まず基本的にそのコブを処理することによって、破裂の予防をしましょうと。出血したところについてはもうある程度血が巡ってしまっているので、時間の経過でだんだん吸収されてくるのを待ちますっていうところ。だからそういう血液が出たことによって連縮っていって血管が細くなるような状況が出てくるので、脳梗塞のリスクになってくるんですよ。くも膜下をうまく処置はしたけど、その後の例えば麻痺が出てきたとか、言語障害っていうと言葉の障害が出てくるっていうこともあるので、この2週間はちょっと頑張ってねっていうところで、で途中ね、これだけの出血があるので、かなりの頭痛があったかなと思うんですね。今後の中でもう1個あるのが、大体1ヶ月ぐらいしたところで水頭症っていうところが出てくる人もいます。水頭症が出てくると認知歩行障害失禁ってくるので、それが後で来る場合があります。一応経過としてはこんな感じになるんですけど、要は体力を元に戻しましょうっていうことで、だいぶ外の練習始められて、今日3日目です。大丈夫そうですね。なのでくも膜下出血もね、それこそ MRI っていう検査をしないと分かんないんですよね。CT の検査では血管の問題出てこないので、造影剤使わないと分からないので、最近の脳ドックっていうのをやると出てきたりはします。皆さんが長く健康でテニスができるように祈っておりますので、ぜひとも脳ドックに行ってください。ぜひとも脳ドックに行ってください。ではまた次の動画でお会いしましょう。